とりあえず5分でキーボードスタートします。とりあえず5分でキーボードの意味をまず説明しなきゃいけません。なんでキーボードなのかが大事です。このキーボードはすごく簡単な楽器だということが分かりました。そしてこのキーボードの指の場所さえ覚えれば本当に5分で弾けるようになると思います。でその次です。5分でキーボードを始める前にちょっと2分だけ時間ください。その2分が終わり次第5分でキーボードの練習を始めたいと思います。その2分の最初に、教えて、伝えたいことはギターです。このギターは6本弦があります。この6本弦があるということは和音のドミソでこの C っていうコードを弾いた瞬間にドミソが2つ入ってきます。でもキーボードの場合にこのままこれを弾けば間違いなくギターと同じ響きができます。あるいは F だったらドファラです。この3つでこのギターを弾いたと同じ雰囲気が出せるわけです。これがギターをもし覚えようとしたら何日もかかってしまう大変な作業がキーボードの場合には場所だけこの押さえる場所だけ分かればこれはもうギターで伴奏したと同じということだけまず分かってください。それで僕は5分でキーボードっていう教え方ができるようになりました。じゃあこれから本当に、5分でキーボードができるように、ビデオを撮ってもらいます。まずここにタイマーを入れます。これで今5分スタートします。ここから始めてみたいと思います。まず絶対にこの3つの指使いっていうのを5分の中で覚えてもらえればビートルズのレッド・イット・ビーがすぐ弾けるようになります。そのために今指をキーボードに乗せますのでそこをちょっと取ってもらいたいと思います。まず最初に、3つのうち右に行って真ん中で左にというこの右というのと真ん中という左この3つというイメージで映像を撮ってもらいたいと思います。ではスタートします。これが右です。この右というのはドファラというコードです。次に真ん中です。真ん中はドミソというみんながよく知ってるドミソというこれ真ん中です。一向機ですからこれドミソです。そして今度は左にずれます。これはシレソです。これが左と僕は言ってます。この3つをイメージとしてもう一回最初からやってみます。右真ん中そして左もう一回右に行きます。真ん中に行きます。そして左に行きます。そして真ん中へ戻ります。4回やってるけど結果的には右が入るそして真ん中があるそして左があるそして真ん中に戻ると。これはガムのコマーシャルのカムントニャンニャンニャンニャニャンニャンニャンでも何でもいいです。まず右にそして真ん中にで左にこれをずっと左手で、練習すればまだ2分と45秒あります。この左手を練習することで
中に行って左に行く。コードとすれば F、C、G、C です。ドファラ、ドミソ、シレソ、ドミソ。これでまだ2分残ってます。でこの左手の練習を何度も何度も繰り返せれば、できればこうやってる間にタバコを吸ってもいい、テレビを見ててもいい、新聞を読んでてもいい、ジュースを飲んでてもいい、とにかく何か右手でできる作業をしてしまいます。そして左手にこの3つの動きを覚えてもらう。右行って真ん中行って左行って真ん中へ戻る、右行って真ん中行って左に行って戻る。これであと1分40秒あります。その時にレッド・イット・ビーのコードはすごく簡単なんで、この3つをとにかく覚えたらメロディーとしてラソファミレドシシドです。でも左手が絶対ずれちゃダメです。これは2回ずつこうやって2回ずつ弾くとリズムが取れるんで、でももしリズムが取れなかったらララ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 って押さえっぱなしでも OK です。ではあと残りの50秒でメロディーと一緒に弾いてみます。この5分の間に多分弾けるようになるはずです。やってみます。これであと30秒あります。でこれにリズムをつけるとすれば、あと14秒ありましたんで、これで一応5分でキーボードのマスターのレクチャーです。その後絶対一緒にやりましょう。もっともっといっぱい楽しいことがいっぱいありますので、とりあえず5分でキーボードここまで。